宮本彩子と申します。 Amazon フレックスドライバーをしています。 Amazon フレックスは家族との時間とかをすごく取りやすく、それ以外の空いてる時間を使ってお仕事をするっていうことができるのがとても魅力的です。お客さんから感謝されることが結構あって、ちょうどクリスマスの日だったんですけど、メモ書きがあって、これは子供へのプレゼントが入ってます。ピンポーンって来ても、開けたら誰もいない、あ、サンタさん来たんだねみたいな感じの流れがあるんだろうなって思って、でメモ書きにサンタさんありがとうございますってコーヒーが置かれていたんで、それをいただいてすぐに立ち去るっていう感じでした。でうちの子もやっぱ同じぐらいの年かなってちょっと想像したんで、なんかあったかい気持ちになりました。